高校野球やオリンピックの開幕が迫り、スポーツへの熱が高まる中、青森市にはラグビーを愛する人たちが集まっています。大会には地元青森をはじめ、遠くは神奈川からも13チームが集結しました。シニアラグビーは年代ごとにパンツの色が分けられています。自分より上の年代にはタックルできません。さあこっからだよ、ナンビさん移動。青森チームの最年長、82歳の山本正則さんと81歳の山田守さんです。2人は青森商業高校時代の同級生、共にラグビー部で青春時代を過ごしました。最初は一クラスぐらいやってもらったの、部員が集まって、そしたらね、やっぱりこれ練習苦しいので、1年生になってたら学習前だ、4人しかない2人は40歳の時にラグビーを再開、昔も今も家族ぐるみでお酒を飲む仲です。この日は70代以上の部門に出場しました。第1試合の前半、紫のパンツ山田さんは70代の選手に倒されながらもボールへの執念を見せます。自分を犠牲にしてもボールを生かすっていう、それで成果が出るシーンだかしら。第2試合でも山田さんが見せます。持ち味の正確なパスから攻撃のリズムを作り出すと、仲間が運んで見事トライにつなげました。興奮が持て、はい、山本さんも自分より体格のいい相手に臆することなく挑みます。スクラムは高校時代から変わらない最前線の中央、フッカーのポジションで、第2試合は見事勝利を収めました。ナイスパス、まあまあ、ナイスパスあのパスからトライにつながったね、最後ね、走れなくなるまでラグビーを続ける、それが2人の目標です。私バカなんだねなんだべ、他の人雨降ってでも練習急いかねえときは、私雨降ってでも行かんでバカなんです